は眠ることじゃないよ。起きて早起きは三毛の毒、鉄は熱いうちに打て。小さな親切。僕の偉さが分かってない。クラウチ、気を持ち直して明るく前向きに生きるべきだよ。今日できることを明日に伸ばすんだ。わあ、わあ！正気、ちゃんと時と場所をわきまえて行動しないと。まあまあ、プレゼントあげるから。ありがとう。僕の偉さがわかるやつ。よく学べって言うけど、遊んでばかりじゃ人生の無駄遣いだよ。待ってよ、話の途中だよ。説教なんか聞き飽きたわ。ヘッピー、ちょっと言いたいことがあって。頭も鍛えないといけないよ。だからちょっとアドバイスしようと思ってきた。大きなお世話だ。見かけばっかり大切にするけど、一番大切なのは頭の中身。みんな僕を尊敬するべきなんだよ。だって僕は本当に偉いんだからね。つまりスマーフの中で僕が一番頭が良くて真面目で一番立派。誰だい。ビッグマウスさん、それは私たちの冬の食料なのですぞ。乱闘はやめなさい。嫌なビッグマウスが食料全部持ってっちゃったわ。ひどいことする。まったくだ、もうじき雪も降るというのに。すぐに食料を取り戻さないと冬の間の食べるものがなくなってしまう。こうなったのは君のせいだ、ブレイニー。君がビッグマウスを起こしちゃったから、もう誰も僕のこと尊敬しなくなるよ。よし、これなら僕が本当に強くなってビッグマウスから食料を取り戻せばいいんだ。デップシの強いところを見せてあげるよ。こんなトレーニング僕には向いてないや。すぐに効き目が現れるのはパパスマーフの魔法。強くなる方法を書いた本がきっとあるはずだ。ないな、ここにある本は全部調べたのに。あそこはまだだ。力を強くする魔法、ここに出てるはずだ。強くなる、強くなるスーパースマーフ。この薬を使えば普通のスマーフには考えられないほどの力を持つことができる。やってみよう。これで10回目。今度こそ成功してよ。全然効かない。僕ちっとも強くなれない。パパスマーフ、ビッグマウスが盗んだ食料を取り戻しに行きます。ブレイニー、スーパースマーフより。スーパースマーフ、悪い予感がする。どうしてパパスマーフ。ブレイニーはこの本を読んで魔法の薬を作ったのだが、この薬は2時間しかその効き目がないのだよ。でももうビッグマウスのとこ行っちゃったよ。かわいそうなブレイニー。早く助けに行こう。空飛ぶのって思ってたより難しい。でもスーパースマーフはくじけない。今度は本当に飛んでたのに。
マウスの隅からな。もっと早く子供たち、早く早く。おい、ビッグマウス。誰だい。スマウ。何の用だい。スマウじゃなくて、スーパースマウ。どいてくれ。今食事をするんだい。うるさい。この食べ物はお前のじゃない。スマウのものだ。パパスマウがいつも言ってるだろ。おっと、もっと素早く動かなくちゃね、ビッグマウス。グッズバッチ考えよう。男らしく立ち上がって戦ってみろ。ビッグマウス、スマホをぺちゃんこにして食べちまうぞ。スマホじゃなくてウポースマホ。薬が切れたら大変だ。ビッグマウスの相手では無礼に2カ月目はない。ウポースマホ。はい、おやすみ。やったな、ビッグマウス。もう怒った。うわ、なんだ、ブレイニーがやられたのかな。急ぐんだ、みんな。かわいそうなブレイニー、どうしたら助けられるの。パパスマウ、今考えている。スマーヘッド、危ない。なんだ、ブレイニーが投げたのか。行こう、この目で確かめてこよう。ブレイニー、やったよパパスマウ、食料取り返したんだ。全部袋の中に入ってるからね。ブレイニー、残念だが君に言わなくてはならない。ブレーニー、いいかね、魔法の薬の効き目は。パパスマウ、ビッグマウスが来るわ。早く食料買ってここから逃げようよ。ブリリーの言う通りだ、早くしよう。まだだよパパスマウ、ビッグマウスお仕置きをしてくるから。ブレーニー、力が弱くなってきた。まだだよパパスマウ、僕は強いんだ、僕は本当に強いんだ。なるでしょう。雪が降るのはまだ先だし。わかったわかったよ。今年は冬が早いね。パパスマウ、僕に任しといて。魔法の薬がもっとあればこの僕の力で。いい加減にしろ、ブレイニー。ブレイニー、魔法の力に頼るのはいけないことだよ。見て、ビッグマウスにまた食料取られちゃった。私見てらんないわ。はい、こんにちは。私ここよ。スマーフ、何の用で。まあおバカさんね、私はスマーフじゃなくてスマーフェットよ。私のこと好き。いや。ねえビッグマウスちゃん、私たち小さなスマーフがね、食べ物がなくて困ってること分かってくれないかしら。ビッグマウスも食べ物いる。もちろんそうね。あんたってとっても大きくて強いんだから。でも腹ペコのスマーフかわいそうでしょ。意地悪だって。そうよ、小さな青いスマーフたちはね、泣いてるのよ。だって食べるものが全然ないんですもの。ビッグマウス泣けてきて。あなたが食べ物を取ったのよ、悪い子ね。あんたってとっても意地悪なのね、ビッグマウス。意地悪だ。じゃあ私たちに食べ物返してくれるわね。やだね。無理すんな、ブレイニー。大丈夫だよ、ヘフティー。僕に任せなきゃ。ありがとう。お腹すいたな。僕、寒い。どうしたら食べ物を返してもらえるの？お手上げだ、スマーヘッド。パブスマ、僕にいい考えがあるんだ。本当？聞かせておくれ、ブレイニー。ほう。誰のごちそうかわかるか。俺のだよ。ドロンコスープうまいな。
き、うんうん、うんめえ、カリカリして最高だい。食料と石ころを取り替えるとなかなか名案だったね、ブレーニー。ありがとう、パパスマーフ。優れた頭脳は何者にも勝る。僕スーパースマーフだもん。いい加減にしろ。